銚子線銚子電鉄やばいらしいですね、経営が。これ濃い味。酒のつまみ。はい、どうも、村松涼子です。成田空港から日暮里まで京成スカイライナーに乗って割り勘サイクル乗って帰りたいと思います。で、切符はもう買って、で、乗車券も株主優待券使っているので、まあ難なくここまで引いてます。まあ、京成スカイライナーは行きにも乗ったものなので、別にそんなに物珍しくなんともないんですけど、まあ、乗っていきたいと思いますっていう動画ですね。で、僕はここを撮ってます。まあ、基本的には1人2人いらっしゃるって感じですね。アクセス特急の方じゃないんだ、普通の特急の方か。今トイレ行きます。ご乗車の際は路上の乗車券の他に全席指定のスカイライナー券が必要です。あらかじめお前のためのでご乗車ください。では、20時33分発スカイライナー72号決定上の駅が到着いたします。安全のためおものから離れてお待ちください。東急で乗りと青と日暮里終点京成上野へと参ります。スカイライナーは乗車券の際に3番線をスカイライナーをご利用いただきましてありがとうございます。当駅20時33分発スカイライナー72号上野行きです。京阪電車の報告じゃん。5号車、中枢医販売機サービスコーナーは
車調べてみました。次は日本円なんですけど、21時にここと今使っているここにあって、でホルダーがあって、でここですね。全開に倒してます。イエーイ。21時1分、日暮里に21時11分、終点上野に21時16分の到着です。次のアウトでは一番後ろの1号車の扉が開きます。青天気でお疲れのお客様は一番後ろの1号車のお座席の方にお立てください。なお、日暮里と終点上野では全ての号車の扉が開きます。この列車は全て指定席となっております。お手持ちのスカイライナー店券面に記載されております号車とお座席番号をお確かめの上お書きください。その他のお座席におかけのお客様はスカイライナー店を書いて回っていただきます。スカイライナー店をお持ちでのお客様は後ほど車掌がお伺いいたしますのでお申し出ください。本日も京成電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。国土交通省からのお願いです。新型コロナウイルスの感染防止のため下出勤および手洗い、不適切のご協力をお願いいたします。京成スカイライナーをご利用いただきましてありがとうございます。これぬるせんべいだからパリッとはしないんですよ。でもめちゃめちゃ味が濃い。酒が飲みたい。やばい。これたらすぐ次の号車なんだね。ということでちょっとスカイライナーを見ていきます。なんだこれは。そんな雑な飲んでいいなのかな。夜だ。この前昼だったので、すごいあれでしたけど、景色を楽しみましょう。夜だね。2つです。通常期だったら外国人観光客の方々の荷物がいっぱいになるんですけど、すごいですよね。まあまあでかいスペースでスーツケース10個入るかな。まあ大きいのだったら6個8個とかですけど、それがかける
需要のある特急って言っても過言ではないのかなですね。ただその人が乗ってて隣に人が来た、友達とかそういう知り合い以外で隣に人が来たよっていうことは、僕は今までの中ではないですけど、この前の動画でも言いましたけど、160キロの運転が可能なものなので、もともと新幹線作る予定だったところを平成スカイライナーが走らせているので、とっても速いというか、だからすごくおすすめというか、僕が本当に好きな施設の中の特急でも中でも好きな方です。上位に入りますということで、座席に戻りましょう。ご予約はここにあります。停車のがあるのかな。普通でも青と停車するんだったら青とは停車します、降車だけですみたいな、乗車できませんみたいな案内が普通だったらちゃんとするじゃないですか。ただでもその案内がなっていうことは本当に、前々から企画していたことだからこそ止まるようになったんだろうけれども、まだ一部にしかなってないから案内とかは本当に口頭で案内して終わりみたいな感じなんですかね。普通に切符買う時もさっきも言いましたけど、日暮里と乗る到着時間もしか書いてなかったので、20時33分がスカイライナー1枚乗車券じゃあ特急券お願いしますっていうふうに言って購入できたので、楽々購入できたんで、それぐらいまだ新幹線してないけど本気で宣伝はしてないんですよね。してないかしないので、だからもしかしたらあれかもね、まだまだこれから試験的なことももしかしたらあるのかもしれないですね。相変わらず早いっすね、スカイライナー。あんまりね、新幹線に乗ってる時の感覚とそんなに変わりがない。新幹線ってあれね、東北新幹線とか上越新幹線とかの160東京から大宮間ね、160じゃないね、130だねあれ。1号車の扉が開きます。お降りられるお客様は一番下の1号車の扉までお越しください。押上東洋浅草線方面お越しのお客様、降りましたホーム反対側、隣1番線でお待ちください。
京成スカイライナーをご利用いただきましてありがとうございました。落とし物、お忘れ物などなさいませんようお気をつけください。青戸に到着です。お待たせいたしました。この先、終点上野では全ての号車の扉が開きます。スカイライナーをご利用いただきましてありがとうございます。In about 5 minutes, we'll be arriving at Peabody. You can transfer to the JR line and the Peabody Connect line here. Thank you. スカイライナーをご利用いただきましてありがとうございました。落とし物、お忘れ物などなさいませんようお気をつけください。スカイライナーのまたのご利用をお待ちしております。日暮里に到着です。
列車を出しますので